暑い、本当に夏が戻ってきたような気候です。はい、頑張ってきますんで。頑張ってください。はい、ありがとうございます。こんにちは、ヒロです。今ですね、新横浜の駅に来てるんですけど、これからですね、フルマラソンをやっていきたいと思います。この駅からね、ちょっと歩いて、鶴見川、そこに向かっていくんですけど、そこが会場になっている新横浜鶴見川マラソンですね。で、そこで、まあ、フル、ハーフ、10キロとかいろいろ距離設定あるんですけど、今回僕はフルマラソンで、頑張って走ってみたいと思います。それじゃあちょっと会場の方へ移動していきましょう。天気の方は見ての通りめちゃくちゃ青空でね、もう暑いぐらいですね。昨日台風がちょうど来ていて、でそれが過ぎ去ってもう一気に晴れ渡って暑くなりましたね。まあ、ちょっと暑さが心配ですけど、気持ちのいい天気の中で走れそうですね。はい、こちら鶴見川でマラソンのコースになりますね。いやー、いい天気だな、本当に暑そう。わかりました。はい、失礼します。はい、はい、どうもありがとうございます。頑張ってください。はい、こちらね、ゼッケンももらいまして、今ちょっと軽くアップしてるところですね。こちらがコースになりますね。本当にハードのね、ずっとフラットなところを行くって感じですね。でフルマラソン走るのかなり久しぶりで、フルマラソン単体でいうと5年か6年ぶりぐらいなんですよね。でその時はね、まだランニングやり始めの頃で、まあ、6時間半ぐらいかかってました。だいぶ遅かったですね。で直近でいうと、2020年にアイアンマンニュージーランドで、それでフルマラソンの距離は走ってるんですよね。まあ、とは言ってもスイムバイクやった後のしんどいフルマラソンだったんですけど、まあ、でもそこではね、5時間10分で走れてまして、なので今回、まあ、ちょっとどのぐらい走れるかってね、わかんないんですけど、頑張って、ベスト出してみたいと思います。よし、じゃあそろそろスタートです。行ってきます。はい、スタートしました。じゃあ頑張って42キロ行ってきます。最初1キロちょっと行った時点でね、折り返してます。2.195 キロ分をね、先に走っといて、でそこからまたスタート地点からね、10キロの4周回ということで、コースが設定されてますね。しかし本当にいい天気ですね。めちゃくちゃ青空、はあ、気持ちいいですね。まあ今余裕あるうちはそう言ってられるかもしれないけどね。今スタート地点折り返したところで 2.195 キロ走ったことになりますね。でここからあと40キロ。はい、5キロ通過で、この1キロが5分11、でこの5キロの平均ペースが5分9秒ですね。うん、まあ、ちょっと思ってたより速いかもしれないですけど、このぐらいで少し行ってみたいと思います。やっと1回目の折り返し地点見えてきました。はい、今折り返し地点通過して周回の5キロが終わったところですね。いや、あとはここ来た道を戻っていくっていう周回コースなんですけど、
もう基本的にめちゃくちゃドフラットですね。もう斜面はほとんどなく、河川敷のね、川沿いをひたすら行くっていう感じですね。いや、日差しが厳しいですね。暑い。本当に夏が戻ってきたような気候です。はい、10キロ通過しました。ここまで、キロ5分12秒のペースで来てます。平均5分12秒ですね。うん、まあ、序盤としてはかなりいい感じのペースで来れてるんじゃないかなと。はい、スタート地点戻っていましたね。またここ折り返していきます。はい、今折り返しました。ここからまたね、周回行きます。はい、2周目の折り返しです。はい、2周目折り返して17キロちょっとのところですね。いや、しんどくなってきた。結構撮影も余裕がなくなってきますね。はい、20キロ通過。ここまでのペースがキロ5分19秒ですね。はあ、だいぶ落ちてきましたね。はあ、きついな。さあ、2周終わりました。あと半分。2周、頑張ろう。だいぶきつい。あ、カイスさんじゃん。あれ、ハーフ？10キロ。フルやってます。今ね、ランニング友達で YouTuber もやってるカイスさんがね、10キロ走ってて、今ちょうどすれ違いました。いや、歩いてて情けないところ見せちゃったんですけど、はあ、ちょっと元気が湧いてきますね、知ってる人見ると。よし、しんどいけど頑張るか。いや、声かけられると嬉しいですね。だいぶ心折れかけてたんですけど、まあ、ゆっくりでも、完走目指して頑張りたいと思います。はい、30キロ通過。ちょっと歩いてますけどね、平均ペースは5分59秒。はあ、だいぶ遅れてますね。はあ、ちょっと目指せ完走で、しっかり一歩ずつ行きたいと思います。あと4分の1ですね。よし、頑張ろう。はい、最後の折り返し行ってきました。これで4周回目ですね。ラスト1周頑張ります。今ランニングフルマラソンの途中なんですけど、阿部夫婦とばったり遭遇しました。10キロ走ってたんですね。はい、はい、もう感想でカイスさん1位らしいんで、また動画出すんですか。じゃあカイスさんのチャンネルぜひよろしくお願いします。皆さん頑張ってください。はい、じゃあ、あと僕は一周途中キロ弱、はい、はい、頑張ってきますんで頑張ってください。はい、ありがとうございます。いや、阿部さん夫婦ね、ここまで追いかけてくれて、声かけてくれました。いや、ありがたいですね。あ、元気が湧いてきます。いや、ちょっと答えるためにもあと8キロですかね、頑張って走りたいと思います。はい、最後の折り返し越えました。あと5キロ。よし、はい、40キロ通過。ペース6分40ですね。あと2キロ。今河川敷の高台に上がって、最後のあと1キロ弱ってところですね。ゴールが遠目に見えてきました。あとちょっと。はあ、ゴール。はあ、疲れた。はあ、はあ、なんとか完走しました。はあ、じゃあこちらで大丈夫です。はい、ありがとうございます。いや、なんとか完走できましたね。はあ、予想以上にね、きつかった。ちょっとフルマラソンはね、ちょっと甘く見てたところあったかもしれないですね。いやー、20キロ以降がね、だいぶ崩れて、ダダダッとペースが落ちていきました。で、こちらがね、完走証なんですけど、トータルのタイムは
4時間46分41秒。いやサブ4には遠く及ばなかったですね。20キロまではね、2時間でいい感じのペースで行けてたんですけど、30キロ、40キロと重ねていくうちにね、もう足が疲れて、メンタルもね、ちょっとやられちゃって、だいぶ落ちましたね。いやもうね、走り込みが足りない。これにつきますね。いやー、30キロ以降の長い距離のね、走り込みがやっぱできてないと、持たないですね。いい勉強になりました。ちょっとね、情けない、不甲斐ない結果に終わっちゃいましたけど、まあ、このね、暑い天気の中、完走できたんで、まあ、よしとしましょう。はい、というわけで、今日は、新横浜鶴見川マラソン、フルマラソンを走ってきました。タイムは4時間46分で、ちょっとね、目標のサブ4には遠く届きませんでしたけど、まあ一応、これ自己ベストでもあるんで、まあね、これが今の自分の実力ということで、まあ認識してね、またどんどん鍛えて、速くなっていきたいと思います。では本日はフルマラソンの様子をお届けしました。頑張って走ったんでね、ぜひ、いいね、押してもらえたら疲れが吹っ飛びますんで、ぜひぜひ。よろしくお願いします。チャンネル登録もねよろしくお願いします。はい、それではまた次回の動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。